院長です。オープニングびっくりしました。少しね来ろうかなとは思ったんですけど、ちょっと遊びすぎてしまいました。はい。今回はですねまた木工で、家具を作っているところをご紹介したいと思います。今回作るのはですねナチュラル系の仏壇です。サイズ的にはミニ仏壇くらいですね。高さ的には60センチくらいの仏壇になります。そのサイズの仏壇の中に前回紹介した伝送品ダウンライトですね、それを中に仕込んでいくというような感じになります。その制作過程とどういうふうな仏壇ができていくのかっていうのもちょっと見ていただければなと思います。それでは早速始めましょう。
の中身なんですが、これになります。これはですね、何かというと、ルーターと呼ばれている機械です。このちょっとパッと見るとね、なんだかぐちゃぐちゃしてる機械に見えますけども、元のその心臓になるのはこれなんですね。これが言ってみればモーターになるんですけど、このモーターの先端にですね、こうしたコレットと呼ばれている部品がついていて、この先端にですね、刃物をつけて、でこれを高速に回転させて、溝だったりとかですね、あとはその飾りの削りみたいなものを押していくという機械なんですね。で、この2つの種類のこのモーターを支えるための、ジグじゃないんですけどね、ベースと呼ばれているものがあって、こちらはこの上につけるモーターを、位置を高さを決めて、刃物の高さを決めて、で、削っていく時に加工途中ではもう一度決めたらその高さを変えないフィックスと呼ばれているようなベースになります。で、逆にこちらのジグですね、これはですね、加工をしている途中で、もちろん止めることもできるんですけども、このように押すと高さが変えられるんですね。最終的にここのピンを使って、刃物の高さをここまでっていうのを一度決めて、で、途中の部分まで刃物を入れない、あるいは刃物の高さを一定にしておいて、途中から刃物の高さを変えるというようなことをしたい場合に使うベースになっていて、これをプランジっていう言い方をします。今回使うのはですね、このプランジを使います。
そしたらですね、今回作ってる家具のちょっと特徴をこの今の状態の、うちにちょっとご紹介しておこうかなと思います。この家具のですね、こちら側が実は前になっていて、この右側の板とあと後ろの板がまだついていない状態なんですね。まず今回、前にも少し言ったんですけども、この上の穴ですね、ここにダウンライトが下からこうズボッと入ります。なので、この空間が、いわば電気室ということになりますね。右側の下ですね、ここに、前回ご紹介した触れなくても入れ切れできるっていうスイッチがここに入ります。で実際には側板が入るので、全然見えることはないんですけど、このスイッチのところから配線をまずは後ろに持っていきます。で、一番後ろまで持っていったやつを今度は真ん中に折る形にして、そしてコードを這わせていって、今度はここから上に持っていきます。で、上に持っていくと床に実は溝がこう掘ってあるものですからね、この溝を通して、今度はこの後ろ側、これ言ってみれば鏡板みたいなものなんですけど、この実は、見えない奥に溝が同じように張り掘ってあって、ここから上に這わせます。で、上に行ったところが実は電気室の、床の部分になっていて、そこに穴が開いているので、ここから出すという形になっています。今回はね、天井を前半分と後ろ半分で割ってます。ここに電気室がある関係で、どうしてもメンテナンスする必要がある場合もあるだろうということで、後ろからね、本当はこう広ければ手を突っ込んで、触れるようにすればいいんですけど、この電気室の高さがですね3センチぐらいしかないんですね。でそうするともう手がとても入らないので、天井を半分に割るというちょっと荒技に出ました。天板の後ろ側はね、少し、鍵型の、材料をつけてみたり、こっちもこう受けをつけてみたりというようなことをしているんですけど、いよいよということになったら、ここで、修理をして、で、その天板を普段はこうして後ろからはめ込んであげれば、こうして、普段の状態として天板の状態になると
できるだけね上にネジ穴とかをこう出したくなかったもんですからね、こんなちょっと複雑な形にしてみました。はい。そしたらですね、いよいよもうほぼ最後ぐらいに近いんですけども、引き出しの方を作っていこうと思います。で、引き出しに必要な材料の切り出し加工っていうのはもうすでにこうして終わっていて、このまんまポンポンとつなげていっちゃってもいいんですけどね、ただ今回はせっかくなので、ちょっと違う加工を入れて、引き出しの方を作っていこうかなと思います。で、どんな加工をするのかっていうとですね、日本の技術だとあり継ぎかなっていう言い方、アメリカのその木工ではダブテールジョイントという言い方をします。こういうジグザグ状の段書きをそれぞれの板にしていって、でこれをこう合わせてつないでいく方法です。こんな感じですね。そうすると非常に美しい継ぎにもなりますし、ジョイントそのものの強度も非常に強いという継ぎ方になります。で、今回、後ろ側はこのあり継ぎというやり方をするんですが、もう一つ前側になっちゃうとですね、同じように見えちゃうもんですからね、ここの際の部分がね。で、これをあまり見せたくないということで、表面上の引き出しの手前側の部分はこういうふうに、小口が出ない、ダブテールジョイントっていうのもあります。日本でも包みあり継ぎって言ったかなというやり方をするんですけど、彫り方をですね、こんな風にですね、表面まで穴を開けてしまわずに、直前のところで、止めるんですね。で、この直前のところで、削り出したところと、あとはこちら側ですねを削っていって、で最終的にくっつけていけば、表面には小口が出てこないというやり方です。でこれはですね、普通にやってたらものすごく難しいやっぱり技術です。なんとなく想像できると思いますけど、で、職人さんが加工を施していって、こういうあり継ぎあるいはこうした包みあり継ぎなんていうのをしていくんですけれど、今はですね、非常に便利な世の中になったもんで、こうした継ぎ方っていうのもジグを使ってやれば
DIY の世界でも加工することができるというふうになっています。でその時に使うのがこのジグで、これはレイという会社のジグなんですが、こういうねジグ系のものをよく作って売っている会社なんですけどもね、この機械を使って機械というかジグですねを使って、アリ継ぎを作っていきます。これとですね、ルーターが必要になります。各社のねルーターに対応するようにいろいろなアダプターみたいなやつも同梱しているので、主要どころの、ルーターであれば対応がすることができるということですね。で僕が使っているのはポーターケーブルというものなんですけども、それも対応しているので、そのまま、ルーターを買って、このジグを買うとこうしたダブテールジョイントを作り出すということができます。じゃあ、始めていきましょう。はい、こうしてですね、今加工が終わりました。これをですね、組み合わせてあげると、箱の一つの形になっていくわけです。こっち側が前の板になるので、こっちはハーフブラインドダブテールと呼ばれている形ですね。で後ろ側を合わせてあげるとこんな風に、ワークの形になるということですね。本当に微妙なんですけどね、底上げがされてるの分かりますかね。ここですね。少しだけこの底板が上に
上がって、底上げしてるんですね。で、これによってですね、実際に、家具の、底に当たる面はこの周りだけということになるので、スムーズに開け閉めすることができるということですね。この右下のここですね、ここにセンサーを入れているので、ここに手を近づければダウンライトがつくということになりますね。つきましたね面白いですね。こう何もね、パッと見たところね、全然何もないんですけど、このセンサーのあるところに手をこうタッチしてあげればついたり消えたりしますし、調光もこうして明るくしたり、だんだん暗くしたりということもできるということですね。中のね、入れられるもののこう高さを少しでも稼ぎたいという時のためにですね、今回はこの
中に入っている段をですねこう取り外せるようにしました。段って言っても板1枚分なんですけれどもね、少しでもこう立体的に見せられるような形を取りたいといった時には使っていただけるかなということで、取り外し可能なような板を1枚加工して付けさせていただきました。はい、それと引き出しですね、これもできるだけ、高さを稼ぎたいというところで、この底板の厚さだったりですね、あとはこの裏ですね、ここの底上げの、この寸法もギリギリまで、落として、内寸を稼ぐというような加工をさせていただいて、全体としてはですね、伝送品のこともありますけどかなり複雑で苦労もした家具だったかなと思います。はい、でもね、またこうした家具をまた作るところをご紹介していければなと思ってるので、またよろしかったら見ていただければなと思います。よろしければまたいいねだったり、チャンネル登録だったりしていただけるととてもありがたく思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。院長でした。